はいどうもピアキングです。今日はですね、集まる動物の森やっていきたいと思います。この集まる動物の森をですね、一時出してなかったんですけど、5月ね17日のね日曜日に買えるだけ株を買いまくったんですよね。だから今322ベルしかないんですよね。80万ベルぐらい買ったっけな。もう見てこの株の量、もうすごくない？もうこのね、右の部屋もねできたんですけど、この右の部屋もね、もう全部株で埋まっちゃってるのここの部屋をね、まずどうしようかとか思ってたけど、とりあえず株置き場に今しています。322ベルしかないから、まあ、今日はねちょっと村の開拓、まあ、村の開拓っていうか村をね綺麗にしていきたいと思います。それよりもまず、まあ今いくらかですよね。株が高かったらいいな。確か買った時107ベルぐらいで買ったんですよね。よーたぬきち、たぬきちじゃない、つぶきちかつぶきちと豆きちだったっけ。とりあえず今日の株価聞いておこう。ええこれやばくないえ481ベル初めて見たんですけど、こんなの。107ベルの時にね、80万ベルぐらい、いや90万ベルか、90万ベルぐらい買ったから、めちゃくちゃ金持ちになれるんじゃない？ちょっと今日さ、なんか村をねどんどんおしゃれにしようと思ったけど、それどころじゃねえ全然それどころじゃねえ。とりあえず持てる株をね全部売らなきゃいけない。ちょっと待って、めっちゃラッキーだな。相当テンション上がるんだけど、とりあえずお金、待って、ちょっと待って、持ち物株全部持っていくから、もうこんな釣り竿とかとりあえずとりあえずいらね、全部収納しよう。あ、ちょっと待って、あー、タケノコ食べた、もったいな。まあいっか、とりあえずさ、この株全部売ろう480ベルはやばい。持てるだけ持ったけど、これでもねまだ収まりきれなかったんですよね。2、3回行かなきゃ無理っぽいな。よし、売ろう、買い取ってもらおう、この株を全部ねうわ、これめっちゃ金持ちになれるかもしれん。全部、もう全部全部買い取ってくれ。そんなお金、ここの豆吉、たぬきち商店かわかんないけど、この商店にあるのか。で計算するとなんぼだこれやば1101001000まあ10万100万186万、うわ、一気にお金持ちだ待ってくれ、まだあるから、まだあるから、ちょっと待っててくれ豆吉。とりあえず2回目また来たんですけど、まだ2回目でも全部持てなかったんですよね。まだお家にね株がいっぱいありますから、ちょっとそれもね持ってきたいと思います。また同じぐらいでしょ、187万か、オッケーやばい、お金がすごい。うわ、こんなにいらないかもしれない。いや、いるかなお金、こんなに、こんなにお金がいらねえかもしれないとかそんな人生歩んでみたいぜ。よし、これでね、僕の持てるすべての株を持ってきました。81万、全部でどんくらいだ。180万足す180万足す80万、ちょっと待って待って、322ベルが今ね、どんだけどんくらいになったのか全然わかんないから、ちょっと一回 ATM にね、ATM に預けてこようかな。はい、今ね全部預けたんですが、僕の全財産所持金322ベルから預金残高が455万5392ベルまで儲けることができました。いや、これはやばい455万はやばいな。こんなお金持ったの初めてだぞ。いや、どうしよう、家をねマックスまでも上げるしかなくない？とりあえずね、ローン残高、ローンの返済をして、
で預金からローンの残高を全部する。そしてもう一回ね家の増築をしておきましょう。確か次の家からはねポストの移動とか家の外観の見た目を確か変えれるはずなんですよね。いやよかった、めっちゃ嬉しい。家の見た目をねめっちゃ変えたかったんですよね。で増築したい、オッケーオッケー、ドドンと2階建てにしちゃって、お、やった124万ベルトが安いもんだぜ。どうせねまた今これは金曜日でしょ、まあ土曜日日曜日また日曜日にねもう全額株買ってやるわ全部株買ってやってまたねドドンとお金儲けしていきたいと思います。うわー嬉しい。てかさっきからピコンピコンになってる、これなんだ、ダルマ。そっかそっか、お聞いて聞いて、どうすればこの島のアイドルしてもっと人気が出るのかなっていろいろ考えた、結局答えは出なかったけど夢中で考えてたら頭から煙が出るかと思っちゃったみぞれかわいい、みぞれかわいい。まあそれよりこの待って、あ、何も持ってない、ちょっと待って、お金も何も持ってないちょっと持ち物をねちょっと持ってきたいと思います。はい、それじゃあですね以前の動画から僕はですねこの無人島をめちゃくちゃおしゃれにする、まあおしゃれにするっていうかまあ開拓することに没頭してまして、まあねその没頭したところをまずご紹介したいと思います。それではまずここですね、まあ温泉街を作りたいって言ってたから温泉の施設を作ることにしました。まずここは竹に囲まれたまあ一つの温泉ということでちょっとおしゃれな雰囲気にしています。そしてね右はこう休憩所、まあ温泉施設によくあるよね休憩所、ここめっちゃ好きなんですよ。てかなんでここに俺ポータブルポータブルレコーダー俺こんなとこ置いたっけ。まあまあまあいいや、まあ音楽も流れていいけどこれ後で回収したいと思います。でここは休憩所にしたいんですけどベンチがね僕まだ DIY で持ってないんですよね。ベンチができたらこの辺に軽く引いておいていつでもね休憩できるようなスポットにしたいと思ってます。そしてこの左、まあ、左もまあ2階3階っていう感じのまあ温泉施設を作りました、まあ、ちょっとここはまだ綺麗にできてないんですけど、まあ、後々こう綺麗にしていきたいと思います。ここでね滝を見ながら温泉っていうのもいいかと思うんで滝を作ってみました。そして変わったところといえば僕神社を作ったんですよ、まあ、その神社っていうのはここいいですか、行きますよ、ほらハート池のある神社、なんかねめっちゃ可愛いと思ったからこれ作ったんですよね。この神社見て見えますかね、まあ、この神社にですね、まあ、カップルで訪れると末永くねそのお二人はお付き合いができるっていう神社にしていきたいと思います。まだねちょっと飾りとかができてないんですけど、まあ今後もっともっとねここを良くしていきたいと思います。そしてさっきから風船ちょっと取りたいね、よし、あんまり早すぎると池に落ちちゃうからもう少し、もう少し、もうちょい、今、あ、ちょっと待って外れた、ここか、オッケー。これね、プレゼント池の上で、まあ、風船当てると落ちちゃうんですよ。だからね、池の枠外でしっかり当てなきゃ。もうお金お金はいらない、もうもう結構お金僕もらったからいらないんですよ、めっちゃあるんですよお金。まあ所持金は今なかったからちょうどいいわ。そして変わったことといえばまあここ花畑を増築しました。めっちゃ大きくないこの花畑、まあ、ちょっと埋まってないところありますけどこの辺はですね、まあ、この黄色いチューリップとかを買って、これはユリかな左下は、まあ、ユリも買ってですねちょっとユリ今持ってないから足りないからちょっと出たらここを埋めていきたいと思います。これ一応ですね色合わせしてるんですよ、見てここ赤のところは全部赤のラインで揃えてます、黄色は黄色、白は白ってね、これによってね見た目にすごく統一感があってやっぱ綺麗になるんですよね。それじゃあお金もいっぱい入ったことだしなんか買おうかなって思ってるんですけど、とりあえず花が欲しいね、黄色のチューリップがあればいいんですけど、黄色のチューリップが
あるかな。あったあったあった。これを何個かちょっと適当に持っておきます。5個でよかったっけ。ちょっと何個か足りないんですよね、黄色のチューリップが。てか右上にあるあのチェロかっこよくない？チェロ買おうかな。絶対十何万ぐらいするよねあれ。結構豆吉商店、これたぬき商店なんだったっけ、これたぬき商店か。たぬき商店になってからバカ高いの置くようになったもんね。よし、じゃあここに黄色のチューリップを足りてないところに置いていきましょう。でここ黄色で、ここも黄色か。オッケーオッケー。あ、あと3つ足りない感じかな。あと3つ足りないね。ということでね、また3つ買いに戻ります。いや、お金に余裕があるっていいね。いや、マジでいい。今ね、黄色いチューリップ見つかったんですけど、これは何？ろうそく？壁掛けキャンドル。あ、かわいい。ちょっと買っておこうか。めっちゃかわいい、これなんか使えそう。で、これはこれバイオリンでしょ。13万え、高っこれ。13万のバイオリンは高いけど、これね、部屋に飾ったらめっちゃかっこよさそうなんですよね。どうしても欲しい。これどうしても欲しい。だからちょっと13万ベル払って買いました。いや、これかっこよくない？これあのチェロ、この裁縫箱もね、かわいいと思うんですよね。和風の家とはね、すごく合いそうだから、ちょっと買っておきたいと思います。買っちゃったな、チェロ。チェロ飾ろう、家に。どこに飾ろう。とりあえずね、あ、ごめんよパンジー。ごめんよパンジー。まあ、とりあえずこのね、黄色いチューリップを3つ買ったから植えておいて、オッケーオッケー。これでね、チューリップ畑はコンプリートしました。あとね、このユリ、ちょっとなんでユリ、ここ白いユリじゃないの。ここ白いユリに入れ替えなきゃいけない。あそこ赤になってたもんね。よし、それじゃあ明日はね、2階ができるらしいですから、2階もね、どんな部屋のテイストにしようかな。それよりね、レシピがね、めちゃくちゃ欲しいんだよね。とりあえずこのチェロ飾ってみよう。チェロを飾る。 OK。 おっ、いいじゃん。なかなか部屋の雰囲気と合ってるけど、ここでいいかな。どうしよう、ここでいいかな。とりあえずここ置いておくわ。いいいいいい、結構合ってますよね、雰囲気。かわいい。てか、このピオキングのマークがあんまり部屋の雰囲気と合ってない気がするけど、かわいいからいいんです。はい、それじゃあですね、今日の集まる動物の森はここで終わりたいと思います。僕はね、株がめっちゃ高く売れてめっちゃ満足しております。たまにこういうご褒美ないとね。まあ、以前の動画から変わったところを簡単にご紹介させていただいたっていう感じの動画になりましたけど、今日はここで終わりたいと思います。まあ、次の動画を上げるときはまたね、このお金によってね、村の開拓がどんどん進めれると思うんで、またかなり変わってるんじゃないかなって思ってます。この動画が良ければグッドボタン、そしてピオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。